抜かないとね。時代が違ったのかな。一回隠したんや。それでセッティングでまた戻した。まだまだいらない。長浜区さんと車ここに置いとって。こんなんこないよ。でまた戻した。今のところはで9時20分までに準備終わらせたら、はい。終わらせて、2階のスーツがこれと4件。わかんない。これ4ですかね。